はい、どうも皆さん、手塩です。甘神やっていきます。前回の続きそのままですね。愛ちゃんに勉強を教えて、なんていうのギャップっていうかな、いい印象を与えてってとこで終わって、でそうやな、勉強を教えるって言ってたっけ、さっき、ついさっきのことなんやけどこれ見てこれかな、うん、っていう順番でいこうかな。ということで数学を教えましょう。約束したしね。あそこにいるのは七咲か。あ、数学の自習をしているのか。頑張ってるな。そういえば七咲に暇な時は数学を教えてやるって言ったんだよな。よし、軽くポイントを教えてやるか。よ、調子はどうだ。先輩、約束通り数学を教えに来たぞ。え、本当ですか。うん、それは助かります。なるほど。実はもうすぐ小テストがあるのにあまり進んでいなくて。いや、なんか小テストとかさ、なんかあとなんかね、突発性のテストとかあったよな。いきなり、はい、じゃあ今日テストしますみたいなあ、そうなんだはい、一応参考までに聞いておくけど、七咲の数学の先生って誰。白髪のおじいさんの。あ、あの先生か。そうだな。だとしたら、いやでもさ、結局は基礎なんじゃないのこんなん。うん、俺やったら絶対下やけど、やるとしたらもう暗記なんやけど、まあやっぱ基礎は大事よ。やっぱりやるなら基礎からだよな。うん、基礎が分かってないと応用もできやんしな。基礎ですか。そうです。うん、中途半端に公式だけ覚えるより基礎からやった方がきっと早いよ。基礎の積み重ねが応用になるからな。うん、水泳だってやっぱり基礎が大事だろ。それと一緒だよ。うん、やっぱいきなりね、そんなね、早くは泳げやんから、この前みたいにね、あの河原をランニングして基礎を固めるっていうかね。あ、なるほど。うん、よし、じゃあわからない、単元の最初からポイントを整理していこうか。うん、という感じかな。なるほど、すごく助かりました。これで一通りは大丈夫だと思うよ。はい、ありがとうございました。あとは七咲の頑張り次第だね。ええ、どうにかやってみます。あ、もしわからないこととかあったら、また気軽に聞いてくれればいいから。はい。それじゃあ、僕はこれで。あ、先輩。はい。私、頑張りますから。頑張れ。はは、結果を楽しみにしてるよ。わかりました。うん、いいね。いや、いいんちゃう？いやだってそもそもなんやけどさ、僕が数学を教えてあげようって言ってんのにさ、応用暗記しろっていうのはおかしいよなやっぱそこは基礎から教えんのが、まあ教えるっちゅうもんやからな。教えてる間はずっと渋い顔をしてたけど、本当に大丈夫なのかな。ちょっと心配だな。いやでも暗記よりかはマシやと思うで、絶対。ああ、そういうことか。なるほどこれあれか、最後の成績変わるんかな。うわー、それ怖え。うん、で今何、あ、しまった、先こっちやればよかった。あー、じゃあ放課後のやつ見ようかな、これ。うん、ミスっちゃったから
そうやな、さっきこっちやったわ。ちょっとロードしてこようかな。こっち見たい。いや、いいや、うん、もうしょうがない。これはそういうもん、もうもうそういう定め。あの声は焼きたての焼き芋屋さんだ。追いかけて声をかけよう。全然違うな、話の内容。いやでもな、ちょっと待って、これそんな大事じゃないかな。いや、いや、明日まで飛ばそうやっぱ上の方がなんか気になるだって女子たちの会話聞くのと焼き芋屋さんじゃ全然違うもん。日々よし別にこれに意味はないけどな。はい、寝よう。おやすみ。おはようございます、行ってきます。はい、で、いけるな。うん、なんとなく七崎を探していたら1年廊下に来てしまった。でも2年生が1年生女子、1年生の女の子に会いに来るのは、会いに来るってのはどうなんだ。別にいいんちゃうちょっと気恥ずかしいな。まあ関係が関係やけど、まあええと思うよ。うん、お女子のグループが近づいてくるぞ。これはまずいな。こんなところに突っ立って考え事をしてたら変な目で見られるかもしれないぞ。でも他人、あんまり他人のことって見てないんやで、そういう時ってどこかに身を隠す場所は、あそこにしよう。いや、こういう行動のが目立ってるやろ。よーし、ここの影なら。あ、これ愛ちゃんちゃうの。ねえねえ、最近2年生の人と仲がいいって聞いたけど、それ本当？別に、そんなことないけど。これ大事やろ。でも私、図書室で一緒に勉強しているところを見かけたわよ。あそこにいたんだ。うん、集中してるみたいだったから声はかけなかったけどね。なんだ、やっぱり仲いいんじゃない。この聞き覚えのある声は、うん、隠す意味はないやっぱり七崎か。そういえばあの人ってミヤちゃんのお兄さんなんでしょ。うん、私も最初知らなくて後ですごくびっくりしたんだ。へえ、そうなんだ。まさか僕の噂話をしてたのか。他にも足をくじいた A 組の人を助けてあげたって話も聞いたけど、あ、この前の放課後のやつな。うん、私その場所にいたから。え、先輩と一緒にいたの。うん、怪我をした A 組の人が水泳部だったから。そういうことね。なんだかこういうのってすごく照れくさいもんだな。ねえ、でもさ、七崎さんは上級生の男子といても怖くないの。うん、怖いっていうより面白いかな。まあ愛ちゃんはその辺大丈夫やろ。うん、だって塚原先輩にも絡みに行くんやからその辺の肝は座ってるやろそうなんだ。じゃあさ、今度私に紹介してよ。これ11君今出てったらいいんじゃん。呼んだっつってあ、私にも。おお、まさかの展開だぞこれ出てったらええやん、もうねえ、お願い。でも紹介
愛するほどの人じゃないと思うけどな。ひでえ言われよう。そのは僕のセリフだよ。ほんまにさ。どうしてもって言うなら、私よりミヤちゃんに頼んでみたら。でも確かにそれはそうやわ。いやでもミヤちゃんもなんか微妙な反応しそう。ああ、それもそうね。おっと、話に聞いてるうちにかなり近づいている、近づいているじゃないか。本当はもうちょっと聞いておきたいけど、聞いていたいけど、仕方ない。そろそろ戻っておくか。うん。せっかくの僕の噂話だってのにな。ああ、なるほど。これ良かったんちゃう？で、これが昼休みで、ここやな。オッケー。ええわ。休みさんやでええわ。これ。これ。ノーマない。うん。戻ると。これなんかあるかな？これおもんねってなっとんな。飲めよみたいな。なるほど。オッケーオッケー。で、女子で噂になってると。うん、これは見に行こうかな。はい。で、梅原に自慢すると。ええな、俺後輩の女子に噂話されとったけどみたいな。おお、梅原、準備はできてるだろうな。待ちに待った昼飯タイムだぞ。うん、分かってるって。ほれほれ、だったらぼさっとしてないでさっさと行こうぜ。せば図書委員の子はどうなったん、梅原くん。恋愛小説ぶんどって言ったけど。そうだな。まあ、あかんかったんやろな、どうせ。さーて、それじゃ早速飯よ。ん？え？なんだなんだ、今日は満席かよ。そうみたいだな。まさかここまで混み合うなんて、珍しいこともあるもんだな。まあ仕方ないよ、今日はテラスで食べよう。それしかないな。せっかく四季のある国に生まれたんだ。冬には冬の雰囲気を楽しむってことで。なるほど、前向きでいいな。じゃあさっさと買って外に行こうぜ。オッケー。ふんふん。おお、日差しのおかげか、結構暖かいじゃないか。うん、そうだな。こりゃテラスで正解だったかもな。まったくだ。お、あそこにいるのは七崎じゃないか。もしかして一人で食べてるのかな。よし、これはチャンスだ。僕が下級生の女の子とも仲がいいところを梅原に見せつけてやろう。お、あそこが空いてるぜ。まあまあ焦るなって。男だけで食べても仕方ないだろう。これ他の友達いるんちゃう？あ、僕に任してくれよ。うまくいっかはわからないけどな。おい、七崎。先輩。先輩も今からお昼ですか？うん、そうなんだけど、僕たちも七崎と一緒に食べていいかな？はい。別に構いませんよ。やったー。ありがとう。どうや梅原くん、見たか？じゃあ悪いけど一緒に。おい、お前いつの間に。羨ましかろう。お前が図書委員の子に行ってる間にこっちはね。もう空も深い仲になったんよ。ははは。そうだ、この機会にちゃんと七崎を紹介しておいてやるか。
どう言えばいいんだろう。いや、真ん中いいて、真ん中いいて、俺の彼女っていいて。いや、でもなんかあんまふざけたらあかんかな。いや、これ言ってええんちゃうかな。いや、でも俺は言う。俺は行くぞ。上原も少しは面識があるだろうけど、一応ちゃんと紹介するよ。もうちゃんとね、もう一切おふざけなしね。もうこれが真実。僕の彼女の長崎だ。嘘しかねえ。もう虚偽。なんだと？羨ましかろう。というのは冗談だけどね。なんだよ。驚かせんなよ。早速嘘ついてるもん。いや、でもお前この表情を見ろ、これ。やめてくださいよ、先輩とかじゃないんやで。これ七崎からもなんか言ってやるよ。いや、ほら、だって否定しやねえ。うん、絶賛文句受付中だよ。おう、アフターケアもバッチリだな。うん、まあね。すみません、私ちょっと用事が。いや来てるね。いいですね。また改めてということで。かわいい。失礼します。いや、これはかわいい。わあ、いいね。逃げられたな。まあ、照れてたって感じだったし、いいんじゃねえか。いや、最高よ。そうかな。好意がなけりゃ怒ってんだろ。そうやで。あんなんもう好意しかねえやん。そうそう、確かにそれもそうだな。なことよりさっさと飯にしようぜ。俺腹減っちまったよ。いや、ええもん見れた。うん、そうしよう。あれ真ん中でよかったんちゃうの。うん、まあ梅原の言うように七崎も怒ったわけじゃないしな。そんなに気にしなくてもいいよな。でも最高。あ、でもどれでもよかったね、多分これ全部出るっちゅうことは。うん、で、あ、これ大事なイベントや。あ、爆弾消える。よっしゃー、ナイス。やから、で、会話もまだ大丈夫やから、うん、明日明後日で見たらいいから、ええや、今日は終わろう。ええ感じやし。いや、今のはいいぞ。そっか、もう憧れルートって結構来るんや。素晴らしいな。ちょっ、いいね。いやー、楽しい。ということで、いや、いい感じになってきましたね。これはちょっとね、次回以降めちゃくちゃ楽しみ。早くアタックイベント見たいな、ほんまに。憧れの、この前も言ったけど、僕が勝手に定めてる、あの、愛ちゃんの4大ポイントっていうのがあるんで。いや、それの一つが確か来るはずなんで、いや、ちょっと見ていきたいね。うん、はい、ということで、まあ、次回以降お楽しみにということで、今回はここまでとなります。ありがとうございました。またお願いします。